はい、今日はね、第4章金ヶ崎の戦いやっていきます。はーい。まあね、上洛を拒んでくるんすよ、あのゆるふわパーマ前髪もっこりイケメンが。誰それ？誰それ？さあ戦います。あ、朝倉？ゆるふわパーマもっこり前髪。信長が上洛を果たしてなお越後の上杉、甲斐の武田、そして西国の毛利など各地で大名が割拠していた。こういうタイプの毛利珍しい。義明の御所を整えた信長は京周辺を安定させるため将軍の名において越前の朝倉義景に上洛を命じる。しかし再三にわたる上洛命令を義景は黙殺。なんで？その態度を危険視した信長は朝倉討伐を決断した。おい、ゆるふわパーマ。一方、織田家と朝倉家双方の盟友である浅井長政がどちらに味方するかは不透明なままであった。どうなの？信長編第4章、ルテン金ヶ崎の戦い。金ヶ崎の戦い。金ヶ崎だよ、だって。信長殿、浅井との盟約には朝倉との不戦も含まれていたはず。やはり今朝倉を攻めるのは。そうだよ、私も考え直すべきだと思うわ。もしも長政が朝倉に味方すれば一の立場も危うくなるもの。そっか、一長政は天下一心の志を共にするんだ。俺の位置さ取ってるから、この後に及んで俺を裏切ることはあるまい。俺の位置取ってんだ。もし俺に背くようなことがあれば、もはや長政と共に歩む道はない。なるほど。それでも構わないと。いずれにせよ天下一心の妨げとなる朝倉の存在は看過できん。お前も腹をくくれ、光秀。ああ、そっか、お世話になったんだもん。もちろんだ。お世話になった光秀がいるのにずっと黙殺してた。信長殿が越前に出兵するようでございますな。しかも長政もさ、上洛せよとの上様の命に従わぬから。なんでだ？そうで、私は朝倉に上洛など命じた覚えはないが、これも将軍家の権威を立て直すためなのであろう。だとよろしいのですが、この先はあまり信長殿を頼りなされぬ方が良いかと存じます。とは申せ、なんてこった。私は織田に守られてここにいるのだぞ。下手なことをすれば何をされるか。本当だよ。上様は何もご心配召されますな。この三つ淵に少し考えがござりますれば。ターバン巻いてる、前髪チロチロ系。おじさまをいただきます。消し去りましょう。いいね。彼らは金ヶ崎城を落とし朝倉を撃つ。あ、同じところから。まずは敵方の2つの砦を抜き、何これ。前線を押し上げよ。なんか火炎放射出すんだけど、おじさんは。大砲撃ってない。すごい、え、こんな近距離で大砲撃つ。すげえ、そんなに撃つの。めっちゃ撃つ。話かけられない。俺で一息に吉影を撃てるぞ。切り切るの。俺たちは朝倉に加勢する。わわわ、おい、裏切ったぞ。なんだ神谷、リヴァイ兵長が。逃がすのが私の務め。どきなさい。弁解なんてしないよ。私の命は長政様の志とともに。わあ、ふざけんなよ。おい、長政様についてくんだねえよ。お兄様だろ。おいおい、なんで浮いちゃう。そっち担いまっちいっちゃったじゃねえかよ。え、なんで。一応守るのが仕事だから。頭固いんじゃない。敵となった以上遠慮はいらん。ただし俺も、容赦はせんぞ。炎放射撃ってるんで。この先も長政様と一緒に戦います。さよなら兄様。一、お前に恨まれようと、俺は止まらんぞ。必ずあの人と共にこの基地を出してみせる。
やっぱ濃姫しか残んねえか。なんで？なんでこうなっちゃうの？やっぱ長政様のテクが良かった。先を急ぎましょう。そう最悪だわ。親父たちを戦場を抜けたみたいだ。カミアンボイスがいいみたいよ。それはしょうがない。追いかけて護衛してやるか。信長くんより。気持ち悪い気持ち悪い。バカバカバカ。やばいやばいやばい。逃げるみたいよ。どう？あやばい。終わった。誰？来たよ。孫一でしょ。誰誰？孫一に決まってるよ。何？鉄砲上手なの？最下孫一でしょ。ほら。やばいやばい。ダメ！あ、激しい。ああ、ダメだよ。嘘だ。何そのアップ？ああ。来ちゃう。来ちゃう。いや。俺の嫁大丈夫か嘘だろ あそこかすげえ逃げてる頑張れ追いつけ翼翼あれはやったからすくそなんでいいケツだ機長なぜだ機長死んじゃうのえやだ嘘でしょ。あなたも私も。え、嘘だから。生きてる。やだ。やめてよ。ああ、俺の嫁。ああ。え嘘でしょ死んだんだけど死んだんだけどえ第一夫人ねえ何を楽しみにやればいいんだよもうえ亡くなりになったね嘘前のフラグじゃんみんなでイチャイチャしてそんなおかしいと思ったんだよあんな穏やかな時が流れるはずがないんだよ俺フラグ立てちゃった俺言ってたもんこのままこの時が続けばいいなって言ってた確かに俺言ってたやだもう悔しいわ機長なんでまさか濃姫様が亡くなられるとは本当死んじゃったの俺も一緒にいたってのにクソ俺の役立たず俺はミスキちゃんでもいい信長様はだいぶ思い詰めてる様子だったが大丈夫なのか困りもようになって俺は信長殿を信じるみんな必ず立ち直り天下一新に向けて再び歩み始めるとうん俺も信じるよ待っているぞえ信長殿え死んじゃったんだけどどうしようえ来たか光秀お前にだけ伝えておきたいことがある何なんだって聞こう俺は機長の仇を討つ機長を奪った者をこの手で斬るそれは仇討ちのために天界神の歩みを止めるということかそうなる俺は新たな世を貴重に見せたかった俺も思うよ花もすすけぬ世で貴重を思うまま遊ばせたかったその望みを刹那にして奪われたのだ刹那にして奪うやつがいるよ目の前に俺は前には進めぬ、うん、信長殿ただしこの仇討ちは俺にとって最後の譲渡するつもりだついに魔王になるのかその後は一切の女王を殺し天下一新を果たすためにのみ生きよう光秀お前の力を貸してくれるか終わった
愚問だ。俺は信長殿と志を果たすためここにいる。この先何があろうとも俺が信長殿を支えよう。え、貴重ポジに入ったよ。吸って吸って、もう俺には光秀しかいねえ。くそー、長い。ああ、いけおじ。はい、というわけでね、貴重が死んでしまいました。やーだー、もうあの脇父を拝めるのか。ほんとだよ、どうすんの俺。何、俺あれだけを楽しみにさ、今戦国息子やって。はい、終わり。はい。